はい、今日はドラゴンクエストウォークベータ体験版をやらさせていただきます。今日は2019年6月11日なのですが、ベータ体験版が、ね、いよいよ開始されました。私すごくこれ楽しみにしておりました。じゃあ早速始めていきましょう。はい、このような冒険のヒントなども出る。はい、まあ、ドラゴンクエストウォークですね。はい、スライムが可愛い。はい、こんな感じで始まる。まあドラゴンクエストのね、序曲がね、最初こう流れるんですね。はい、毎回毎回胸がね、踊らされるね、まあ名曲です。何か魔法がかかったのこれ。日本地図がこうやってファンタジーの世界にこう変わっていく、まあ、ドラゴンクエストの世界に変わっていくんですよこれね。東京タワー、キングスライムもいるぞ。はい、スライムとね、ドラキーもいるという感じで、ドラゴンクエストの世界に変わっちゃったんですね。どっからともなく不思議な声が聞こえる。聞こえていますか。異なる世界より現れし、勇者の素質を持つ者よ。今あなたの住む世界と私の世界が交わり、混沌が全てを飲み込もうとしています。あなたは光、世界を自分の足で歩き回り、2つの世界を救うのです。うん、あなたに道しるべとなる魔法のコンパスを授けましょう。さあ目覚めなさい。世界があなたを待ち望んでいます。精霊ルビスかなんかですかねこれね。え、ねえってば。ん、ねえってばって、あ、これスライム出てくる。君が女神様の言っていた勇者の見習い君だね。僕の名前はスラキチ。スラキチなんていう名前なんだ。これから君の冒険の手助けをするようにって女神様に言われてきたんだ。あ、女神様だったね、さっきの人ね。よかったら君のことを教えてくれないかと。まあこんな感じでキャラメイクできます。私女の子キャラ選ぼうね。毎回女の子キャラ選んでます。で、輪郭をこうやっていろいろね、変えることができますね。輪郭じゃない、髪型です、すいません。髪型変えることができます。はい、まあどんな顔にしようかな。多分これ途中から変えられると思うんですけど、まあ一応ね、うん、割と真剣に考えましょう。まあこのあれかな、デフォルトでいいかな。で、髪の色などもね、こうやって選ぶことができます。うん、何がいいかな、いまいちこうしっくりくるのがないな。まあ無難にね、この色でいきましょう。うん、あ、輪郭変えられますね、ちゃんとね。輪郭じゃない、目か、目だ目だ目、目目でね、だいぶね、キャラクターの印象変わるんで、まあ、好みのね、うん、これが可愛いんじゃないですか。うん、で、肌の色もこうやって、あ、ちょっと朝黒いのとかね、まあ、いろいろと選べます。まあ、オーソドックスにちょっとこれぐらいがいいですかね、健康的でね。はい。で、目の色。目の色でもね、だいぶキャラクターの印象変わりますのでね、まあ、いろいろこうやって調べてみて、選んでみてですね、しっくりくるのを選びましょう。どうかな、これですね。はい、で、名前を入力と。名前は私いつも使ってるね、 iPhone からの iPhone って感じでいいかな。はい、完了と。まあ、iPhone で遊んで、 iPhone で遊んでますので、ね、これね。はい、こんな感じです。はい、どうでしょうか。うん、まあいい感じなんじゃないですか。で、これで OK と。こっからゲームが始まります。うん、まあ注意書きが出ますね、こうやってね。iPhone、これからよろしくね。スラキチですね。スラミチか。スラミチ、スラキチじゃないの。早速冒険を始めたいけど、突然のことだし、どこに行けばいいかわからないよね。そんな時は、この魔法のコンパスを使うといいんだよ。でも、まだ力が足りないみたい。あ、気をつけて、魔物が近くにいるよ。まずは、あいつらを倒すのが先だ。はい、バトルになるのかな。さあ、戦ってみよう。大丈夫、君ならきっと勝てるよ、と。うん、君が住む世界にも、魔物が出るようになってしまったね。アスライムベスだ。で、これで攻撃スキル、道具、防具と選べるので、まあ、攻撃をね、タップします。で、攻撃で、えい、はい、攻撃、5ポイントのダメージ。食らう、2ポイント。一分25あるんで、23回の1ポイント。まあ、この辺、ドラクエのバトルですね。はい。非常にドラクエですね、これね。えい、はい。2回攻撃で倒せました。アスライムベスをやっつけたと。うん、3の経験値を獲得、5ゴールドを手に入れたと。魔物を倒すと導きのかけらが手に入るよ。うん、導きのかけらですね。うん、導きのかけらがあれば魔法のコンパスも使えるはずだよ。どういうことなんだろうこれ。で、クエストを選ぶと、あ、増えましたね、プラス自由ね。はい、これが導きのかけらってことかな。で、第1章勇者への第一歩、これを選ぶ。で、いろんな、だからね、ミッションがあるんですよこれね。まあ、ストーリー、
で解放する、あ、なるほど、先ほど手に入れた自由のかけらでこうやって解放するんですね、このミッションをね。で冒険の始まりスタートと。で開始ですね。推奨レベル1で、これでダウンロードが望まれてしまうと。でまあダウンロードしました。で第1章冒険の始まりと、はい、ここからね冒険が始まる。さあいよいよ冒険の始まりだよ。スラミチね、スラキちゃんにしてスラミチなんですねコンパスを使えば目的地の場所がいくつかわかるよ。君が歩いていきたい場所を冒険の目的地にできるわけとか説明するよりやってみた方がわかるよね。それじゃあ早速最初の目的地を決めよう。はい、これリアルのねマップじゃなくてファンタジーのマップですね、これ。はい、私の周辺のこのマップが出てるんだと思います。まあ自由に設置できる、まあ自分でこうやってね目的地を設定できるんですよ、これ。はい、まあどこにしようかな、あんま遠いところは嫌だな。まあ、最初なんでね、近くのところを選びましょう。はい。うん、400、あ、出てると、それにね、距離によってかけらでもらえる数が変わるんですね。だからなるべく遠くの方に設定した方がもらえるんですね、かけらをね。はい、ここに私設定しました。323メートル。323メートル歩きます。はい。まあ、ここからちょっと実写になります。すいません。実写になります、ここからね。目的地に向かおう。画面のマップアイコンで地図を開けるよ。はい。で私はこれでね、実写バージョンになります。はい、こんな感じです。目的着きました。300メートル歩きました。はい。こうやっていろんな場所を旅しながらね、それじゃあ立派な勇者を意識して一緒に頑張ろうねと、スラミチ。で、リアルで歩いて着きました、ここにね。もっといろいろね、映そうと思ったんですけど、ちょっとうまく映せなくて、すいません。結果だけでね。で、クエストクリアと。でジェムとかね、ゴールドとか、かけらとかね、いろいろもらえるんですね、これね。で、新たな目的地を設定していく。まあ、こんな感じで、遠くの方を設定しながら、行った方のかけらが集められて、まあ、ストーリーも進まれるっていう感じのゲームシステムなんですね、これね。うん。で、新しいクエストを設定できると。はい、これでまた戻りました。で、冒険には準備が必要だよ。たまには福引きもいいかもって、これ福引きは引けるんですね、これね。福引きいいですね。ガチャですか、これ。で福引きを引くと、今回は一回タダで引けるみたいです。まあジェムで本体を引くんですよね、これ引くんですよね、これね。でまあとりあえず一回は引かせていただけるみたいなので、まあベータ版なんですけどね、これ引けますね。 OK、 何が出るかな、なんか怖い、なんか怖い、これ楽しみですよ、めっちゃ楽しみ。あ、なんかスライムが宝箱を持ってきてる、演出が面白い。でこれでですね、ポンと開けてバーンと開く、何が出るかな。ロトの次来い、鋼の続きかまあ、ロトの続きじゃダメですね。まあ、いつかロトの続きとか手に入るんじゃないですか、これガチャでね。これは楽しみだ。はい。まあ、今回ベータ版なんでね、まあ、こんな感じなんだと思います。私、これ製品版だったらめっちゃお金使っちゃいそう。楽しいですよ、こういうね。で、武器は持ってるだけじゃダメだからね、装備しようと。はい、装備します。鋼の剣、先ほどね、手に入れたこの鋼の剣をヒノキの棒からですね、まあ、装備し直すという感じ。もう本当これドラクエですよ、これね。はい。ドラクエの新作ですね、これね。はい、決定と。で、かなり強くなった。はい。装備忘れないでね。と、あ、いろんな装備がある。これすごいよ、これ。これ装備手に入れなきゃダメなんですよ、これ。で、戻りましょう。はい。で、戻ってきました。はい、戻ってきたんですね、これね。ちょっと実写との切り替えが申し訳ないですね。まだ慣れてなくてね。はい。戻ってきました。で、ログインボーナスがもらえるんですよ、これね。毎日ログイン。まあ、ベータ版ね、6日しかないんで、6日全部ね、ログインすれば、こうやって、いろんなアイテムがもらえるようです。福引券とかもらえますね。まあ、ジェムももらえる。あ、ジェムもらえるじゃん、これ。これ、ガチャできるの？はい、こんな感じです。ベータ版、体験版、スケジュールなど、こうやって表示されておりますんでね。まあ、いろいろ見ていきましょう。うん。まあ、装備福引き SP 登場。まあ、こんな感じで、まあ、福引きなんかもね、いろいろあるんですね。ベータ体験版でこれ引けるのかな？ちょっとその辺ですね、もうちょっとね、遊んでみてからね、第2弾の動画などでですね、その辺やってみたいと思います。で、まあ、こうやって見てると、まあ、スライムが恋してくる。まあ先ほどね、のヒノキの棒と違って、私今装備しているのがね、鋼の剣なんで、先ほど福引きで手に入れた鋼の剣なんで、14、うわ、すげえ！ダメージ上がったよ。やっぱ武器だよね、武器。武器、いい武器を手に入れればね、それだけね、早めに倒せますんで、敵がね。なんかまたピキンとなったぞ。あ、こうやってね、敵倒すと、かけらがゲットできるんですね、これね。はい。いやー、ほんと普通のドラクエですね、これね。
はい、まだこれ1回目のね動画なんで、始めたばっかりなんでよくまだ分かってないんですけど、ちょっと触りだけやっただけでもね、ほとんどこれドラクエだって感じがします。普通に私ドラクエ大好きおじさんなんでまあドラクエの新作が遊んでるようなね、すごいあれですね、新鮮というか面白いですよこれね、体験としてね。はい、でいろんなこうやったクエストっていうかミッションがあって、これらもねまあクリアしていくっていうか、あの条件をね揃えていく感じじゃないですかこれ。サブクエストなどがある。初級中級サブクエスト、まあ、ゴールド獲得クエストなどにさまざまなこういったミッションがある。道目のかけらを手に入れよう。まあジェムだとかね、道目のかけらとゴールドなどがもらえる感じですかね。まあ、推奨レベル10、結構高いですよこのクエストね。まあ、こうやってクエストをまあいろいろとですね、自分であの選んでクリアしていって、導きのかけらなどをゲットしてストーリーを進めていくという感じですよね。で装備はあのジェムでまあ福引き引いて、まあいろんなね、まあお楽しみの装備をゲットするといった感じかな。はい。ストーリー、フィールド戻りましょう。あ、ピキンって立った。ドラキーだ。あ、ドラキーです。ドラキー。じゃドラキーのバトル。私もだいぶ強くなりましたよ。驚き戸惑っている。オートバトルっていうのがありますね。これオートバトル選んでました。はいまあオートバトルっつっても1回の攻撃倒したんで、これ多分ねオートバトルにしておくとなんとか自動でね戦ってくるんでしょうねこれね。はい、図鑑登録と、はい、こんな感じでモンスター倒すとね図鑑に登録されるようです。まあ、この図鑑を埋めていく楽しみもあるんではないでしょうか。はい、まあ、そんなわけでですね、ちょっとこれよくわからない動画になっちゃってるかもしれないですけど、ファーストインプレッションってことで、はい、ご理解いただけたらと思います。途中ね実写をもうちょっと入れられたはずなんですけど、画面がうまく撮れなくて目的地だけになっちゃったんで、その辺がちょっと申し訳なかったですね。やっぱこれ実際に歩いて画面をね出していきながらだと本当冒険してるような感じがするんで、はい、とても私もね楽しみです。はい、こうやってねジェムなどもいただけます。ミッションお知らせプレゼントなどがある。でも解放されてない。これはですね、まあ、ベータ版だと、まあ、できないね、部分がたくさんあるんですよ。これは、まあ、もう当然ですよね。まあ、自宅機能なんかもね、これ無理っぽいですね。はい。あ、またドラキンに禁止されたわ。はい。で、これから私ね、まだこれ全然ほって、やったばっかなんですよ、これ。だこれから、ちょっとね、出かけてきて、さらにちょっとゲームを楽しんでいきたいと思います。まあ、ちゃんと録画してね、やってきますので、第2弾、第3弾の動画などもね、上げていくと思いますので、まあね、ドラゴンクエストウォークベータ版ですね、かなりね、やり込んで、その面白さをね、皆様にお届けできるように頑張りたいと思っておりますので、またもし見かけることがありましたら、ご視聴の方よろしくお願いいたします。